こんにちは。自民党の島田でございます。午後のお疲れのところ質問させていただきます。早速通告に従い一般質問を行います。1番目に大沢川関連事業の進捗状況についてでありますが、平成17年の市町村合併以来この件につきましてはもう3度目の質問でございます。現在熊本県が実施しております小沢川関連事業の進捗状況についてお尋ねいたします。小沢川流域一帯はいまだに大雨のたびに河川の水位が上昇し、田畑が冠水し、農作物被害や家屋の床下浸水が常習化しております。塩浜地区につきましては堤防がある、のも他の地域と比べ地盤が低く袋地的な地形であります、あることから小沢川に排出するための樋門が3カ所あるものの、大沢川の水位が下がらなければ自然排水ができない排水機能低下地域で、少量の雨でも農地が冠水し毎年のように農作物の被害が発生していることはこれまでも一般質問でも再三伝えてきたところでございます。すでに皆さんのご承知と思いますが、このような状況から合併前の八代市、千町町、加賀町、宮原町の4町で小沢川流域防災事業促進規制会を立ち上げ、国や県への要望を行い、平成12年度から大沢川流域防災事業として県による農地の排水対策事業と河川改修事業に着手され、事業が推進されておることは地元住民の一同感謝いたすところであります。これまで農地の海津、柿原、北新地、塩浜地区をはじめとする大沢川流域の平野部ではいぐさや水稲の作付けを中心に発展してまいりましたが、長らくの価格の低迷が続き、いぐさの作付けは激減し、施設園芸や露地野菜への転換が図られております。関連化は水田農業から畑作物への転換など新たな経営が可能であります。一方、専業から兼業に移行する農家や後継者がいない農家が増加し、遊休農地や耕作放棄地も見受けられるなど、農業経営の存続さえ危ぶまれる中で、農作物の冠水被害は農家にとって死活問題であり、一刻も早い事業の完成を切に願うものであります。そこで1点目の塩浜地区排水機場整備事業についてお尋ねいたします。塩浜、柿原、海津、北新地地区での排水対策は平成19年度に事業採択をいただいておりますが、話では昨年の3月ごろ5000万ぐらい予算がついたということを聞いておりましたが、いまだに工事が始まらず、地元の一人として本当に工事が行われるのかと心配しております。聞くところによりますと、排水機場の用地買収が難航しているとの話も聞こえてまいりましたので、これまでの進捗状況と今後の予定についてお尋ねいたします。次に2点目に小沢川の堤防かさ上げ事業についてお尋ねいたします。小沢川防災事業は農地の排水対策事業と
河川改修事業との両輪で動いております。河川改修で行われている堤防かさ上げは下流の鏡地区については随分進んできたように見えますが、上流の仙町地区はまだまだと言わざるを得ない状況にあります。そこで小座屋川の河川改修事業の現在の進捗状況をお尋ねします。また本年度堤防のかさ上げに伴いまして柿橋の架梁架け替えが行われました。私自身は堤防の高さが3メートルほどになると聞いておりましたので、それほど驚きはありませんが、二軒や仙町周辺の多くの農家の皆さんが架け替えられた橋の高さに驚いています。農地は大丈夫だろうか。熊本県が事業主体でしたいと思いますが、そこらあたりの住民への説明はどのようになっているのか、合わせてお尋ねいたします。次に2番目の国道3号線から主要道路八潮鏡線の東西連絡道についてでございますが、この道は合併前に東洋泉方面から医師会病院や農業試験場前から旧鏡消防署までの主要施設アクセス向上のために県の関連事業として各市町村で計画されたものと聞いておりますが、一向に進んだ話を聞いておりませんが、そこで合併後のこの道路の整備はどのようになっているのか、建設部長にお尋ねいたします。続きましてその3、鏡四つ角改良についてでございますが、本題の鏡町においては東西を結ぶ道路は県道三原線の一本のみであり、また横の県道八代松葉線の一本もあるわけでございますが、この交差が朝夕の通勤時間帯に中心部四つ角交差点が非常に停滞し、歩行者は特に通学する生徒たちにとっても危険性が大であります。そこで交通を分散し危険性をなくする上で必要であると考えます。執行部におかれましては早急な検討でありますが、早急な整備をお願いしまして、この項目を終わります。そして4番目の JR への進捗状況についてでありますが、平成18年10月ウィンズ進出については地元同意がなされました。それから2年余りが経過しました。同意習得まで長い時間が必要でしたので、一気にことが進むとは考えておりませんが、なかなか JRA 関連の情報が聞こえてきませんので、心配している市民も多いのではないかと思います。噂ではこの話はもうなくなったのではないかとの声も聞こえることもあります。やはり正しい情報をお伝えする必要があります。日名湖温泉は開湯600年を迎えました。これを契機に勝手のにぎわいを取り戻すよう地元の皆さんには頑張ってもらいたいものです。市も多くの予算を投入し、臨海公園や
温泉センターをはじめいろいろな整備を進めています。こういった環境の整備は進んでいますが、今後どうやって多くの人を避難に呼び込むかが鍵になります。旅館街では接遇を改善し、おいしい料理の提供などに頑張っていただきたいと思います。 JRA のウィンズ進出が実現しますと、年間20万から30万人とも言われております来場者が避難区にやってきますと、これは避難区の活性化には大きなチャンスになります。ぜひとも実現してほしいと思いますし、多くの市民がここの町に待っているのではないでしょうか。 JRA の進出状況については、昨年6月定例議会において木田議員が質問に対し、企画振興部長が答弁されており、最近では本年2月総務委員会に報告されていますが、改めて進捗状況と今後の予定についてお知らせください。5番目ですが、県庁鏡地区の地下水汚染について、昨日太田議員の質問がありましたが、自分の地区のことですので再三お願いいたします。新聞報道で住民が動揺している地下水汚染について、県庁鏡における市の調査結果の概要と今後の対応についてお尋ねいたします。あとは一般自席で質問いたします。質問席、まあ、どこ行かすな。農林水産部長、議員ご質問の大材川関連事業の進捗状況についての1点目、塩浜地区排水機場整備事業についてお答えをいたします。塩浜地区の排水機場整備につきましては、県営事業として採択を受け、平成19年度は排水機場と排水路の実施設計、今年度は必要な用地の買収と排水機場の下部工並びに排水路工事が予定されております。県ではこれまで用地の取得を終え、工事につきましては今月末には契約になる見込みであるというお話を伺っております。塩浜地区全体の事業は当初計画通り平成24年度の完成が予定されております。本市といたしましても、遅滞なく事業が完了しますよう今後も要望を重ねてまいりたいと考えております。以上お答えといたします。建設部長、はい、議員ご質問の1番目、大材川関連事業の進捗についての2点目、堤防かさ上げ事業についてお答えします。大材川
河川改修は平成11年度より広域基幹河川改修事業、平成18年度からは総合流域防災事業として熊本県で実施中です。全体の改修計画は県道八潮鏡線の第二大材橋から上流の JR 鹿児島本線までの区間で、川幅を広げ高さ約3メートルの築堤を行うものです。その計画延長は本線の大材川で4070メートル、支線のゆかり川で2700メートルです。また全体事業費は約72億円で、事業完了は平成30年度を予定されています。お尋ねの事業進捗については、平成20年度末において事業ベースで 42% です。次に地元説明についてですが、平成12年3月に全体説明会が行われています。しかし時間が経過したことから、改めて事業の内容や予定などについての説明を受け、それに関する意見を述べる場を設けてほしいとの声が地元からありました。そこで熊本県八潮市氷川町をもって平成18年に設立した大材川流域連絡会議に、本年度は流域の町内会長にも参加いただき会議を行いました。今後も機会を捉えては地元の皆様に事業の周知を図っていきたいと考えています。以上お答えとします。島田正道君。はい、ありがとうございます。具体的な説明いただきましてありがとうございます。ずっと下の農業者の皆さんが何か具体的なことをまだ知っておられなかったようでございますので、今後はこの農家の浸透した上の役員だけではなくなしに、下の農家の皆さんにも、説明する必要があるかなと思いますが、もう一つ、飛び前言いませんが付け加えますと、小沢川がかさ上げは3メートルも2メートルもしていくと、その中で、鏡と船長の境のところですが、友田さんの前に1メーターぐらい の、 小沢川のあの太かつをせき止めております。それを腰水で今やっているわけですが、あそこをせき止めてまたかさ上げする、私の考えではあの石を落とせれば新潮地区はガラガラ減っているんじゃなかろうかなと思いますが、何か事情のあるかな。昔ならば川から、ポンプアップして田んぼに水を入れとっただろうと思いますが、現在は、熊川用水が完備してしもて、皆さんの農家にも、水が入っているようでございますが、あそこに石をしてあるのが昔からですが、なぜだろうかなと不安に思っとるわけですが、あの点も合わせてこの、検討をしていただきたいと、わけが多分あっとじゃなかろうかと思いますので、その点もよろしくお願いいたします。建設部長。議員ご質問の2番目、国道3号から県道八潮鏡線への仮称東西線の整備計画についてお答えします。議員お尋ねの仮称東西連絡道路などの幹線道路は、九州新幹線の全線開通を控え、新駅周辺へのアクセス向上が求められる中で、地域間を連絡する道路としてますます必要になってくると考えています。
東路線の県施工区間については合併時より県に対し早期に事業化を図るようお願いしてきたところです。しかしながら県においては新規道路の整備は厳しい財政状況の中で思うように着手できない状況であると聞いています。今後はお尋ねの仮称東西連絡道路については早く事業化していただくよう県に対しまして引き続き強く要望をしていきたいと考えています。以上答弁とします。島田正道君。町の中心部の活性化を目的にこの町づくり交付金事業で採択を受けて、神奈川系公園事業中心に道路整備や水辺の散歩道計画され着々と工事が進んでおりますことに関して感謝申し上げます。昨年の7月に神奈川系公園オープンし大勢の人が遊びに来られ大変こう賑わっておることを喜ばしいことだと思っております。今後公園を拠点にいろんなイベントを組み町の活性化につながることを期待しております。要望3の四つ角の検定、お願いいたします。四つ角のこっちが行くまいかんかな。本題の川町四つ角においては東西を結ぶ道路が縦は県道宮原線の一本のみでありまた横は県道八代松橋線の一本のみであります。この交差点について中心部の四つ角交差点が非常に停滞しておりますのでこれは県道でありますので行政の方ではいろいろ問題があるのではなかろうかと思いますが今後ともこの点にもご協力願いますようよろしくお願いいたします。企画振興部長、はい、議員ご質問の JRA 誘致の進捗状況と今後の予定についてお答えいたします。 JRA 誘致の進捗状況につきましては先の2月26日の総民会においてご報告をいたしておりますが平成18年10月に避難校区全15町内から同意をいただいた後同年11月には市長が避難区企業誘致規制会とともに避難校区全15町内の同意取得を JRA に報告し速やかに進出に向けての作業を進めていただくよう要望いたしております。その後 JRA からウィンズ・オゴール並みの規模で協議を進めた上で進出の可否を最終決定するとの見解が示されたところでございます。また避難区埋め立て地やアクセス道路のなどの現地視察に来られた際に埋め立て地全体の土地利用やインフラ整備を確認した上で採算性及び適正な規模を検討し進出の最終結論を示される旨確認したところでございます。 JRA が整備されますウィンズ施設の概要は敷地面積3万5000平方メートル建物の延べ床面積約3000平方メートル地上1階建ての予定であるとお聞きいたしております。現在の進捗状況といたしましては市と JRA はウィンズ設置に必要となります農林水産大臣の設置承認の早期取得を目指しウィンズ用地の確保に向けた事前協議などを進めております。さらに市としましては日名具インターチェンジ市道大坪線の国道3号交差点の改良に向けた国交省や警察との事前協議を進めております。一方 JRA におかれましては所轄署や県警本部との防犯警備対策などのウィンズ開設に向けた協議を進められることになります。なお
ウィンズの開設については農林水産大臣の設置承認をもって正式決定することになりますが、これらの協議を鋭意進めることで早期の設置承認につながることになると考えております。市といたしましては、今後も一日も早いウィンズ開設の実現に向けて JRA と連携し、関係機関との協議を積極的に進め、日名湖地域の活性化に資するよう取り組んでまいりたいと考えております。以上お答えといたします。島田正道君。はい、ありがとうございます。確かにこの大変皆さんが努力されていることは重々分かっているわけでございます。今後ともよろしく努力をされることをお願いいたしまして、この件を終わります。次お願いします。市民環境部長。仙町鏡地区の地下水汚染についてでございますが、昨日太田議員への答弁と重複する部分もございますのが、お許しをいただきたいと思います。仙町町鏡町地域につきましては、平成4年度の熊本県の調査におきまして、仙町町の区域で環境基準を超えるヒ素が検出されております。これらの結果を踏まえ、市町村合併後の平成19年度に地下水中のイオン成分量を調査し、ヒ素が検出されやすい水質特性とよく似た区域があることを確認いたしております。今年度はそれらの区域を対象としまして、103調査地点で地下水中のヒ素調査を実施いたしましたところ、13箇所でヒ素の環境基準超過が確認されたところでございます。検出されましたヒ素の最大値は 0.021 ミリグラムパーリットルで、環境基準 0.01 ミリグラムパーリットルに対し2倍相当の数値でございました。これらの調査結果は井戸所有者にお知らせしておりますが、環境基準を超過した世帯につきましては担当課の職員が直接訪問し、結果の説明および引用指導等を実施したところでございます。またヒ素につきましては、毒物との強いイメージがありますので、市民のご心配に対処すべく、調査対象区域のすべての世帯に対しまして、調査結果の概要、飲用水対策および住民説明会の開催案内に関するチラシを配布するとともに、住民説明会を5回開催し、調査の概要、ヒ素が検出された要因は自然由来であることをご理解いただいた上で、引用についての注意点も説明したところでございます。今後の対応策といたしましては、住民説明会での意見や要望を踏まえ、浄水器の購入を希望される方々の負担を軽減するため、補助制度自体を見直し、補助率を2分の1から3分の2へ、限度額を15万円から20万円に改定したところでございます。合わせまして、水質検査および浄水器の補助金に関する予算を増額し、21年度当初予算に計上させていただいているところでございます。以上お答えといたします。
島田正道君。ありがとうございました。私の自宅の地下が入っているようでございますので、なかなか心配になりまして、今後いろんな情報があったときはお知らせ、ぜひともお願いしたいと思います。私の部落も、色塗りでありましたが、私たちの地下もその関係が出ておりましたようで、皆さんがこのなんか直接害はないようでございますが、動揺しているようでございますので、今後ともよろしくお願いいたします。私の一般質問をこれで終わります。さっきはどうも自責と一般質問自責を間違えました。どうもすみませんでした。これで終わります。